表紙7度目ソロ登場、毎回新鮮です。クト48の田中美久が20日発売の週刊少年チャンピオン表紙と関東グラビアに登場した。田中は2013年にクト48の3期生としてアイドルデビュー。現在はグループの不動のエースとして人気を博している。他アイドル活動以外にもグラビア誌に多数登場するなど、48グループのグラビアクイーンとしても人気を博している。今年3月に発表された第9回カバーガール大賞では、芸能・音楽部門の1位に輝いた。同号では、迫力バストが印象的なビキニ姿で同誌7回目のソロ表紙に登場。真夏の日、くんと2人で、というタイトルで、抜群のスタイル際立つ水着を披露。天真爛漫な笑顔から大人びた表情まで、この季節にぴったりな夏グラビアに仕上がっている。グラビアについて田中は、グラビアの撮影が好きですし、何よりファンの方が喜んでくれるので、カバーガール、芸能、音楽部門の大賞受賞嬉しかったです。しゅうちゃんにはたくさん出させていただいてるのに、毎回新鮮です。前回よりも髪が伸びたので、違う表情も見せられたかな、と見どころを明かしている。同号を購入すると、田中の両面ビッグポスターの付録も。また、限定クオカードが抽選でもらえるプレゼント企画が実施中。見てくれてありがとう。シェアとサブスクライバー。本当にありがとう。